なんてレビューすればいいやろ。それそっちが考える。じゃあまずあ、大丈夫です。言うと間に合わなかったじゃん。距離近い。あれあ、どうも。あ、ちょっとこれ失礼しました。ブレスユー。お支払い方法は現金のほか各種、電子マ大丈夫？すみません、すみません、ごめんなさい。すみません。ブレッシング。やばい。ごめん、ミュート間に合わんかった。